イギリスのデイビッド・ハワードさんたちの研究チームは CT スキャンでミイラの生体の形を解析、 3D プリンタで生体を作り、くしゃみを再現しました。それでは古代エジプトのミイラのくしゃみをお聞きください。スタンザンダラスタンダラダラピアバラスティラスタワリラリナ、前を向いて歩き光さす方へ手と手を取り合い、僕たち人類は皆仲間であり、この場所に集ったこの奇跡が全てが運命ではなく必然だと思い、そして僕らは歩き出す。